消費 TV サブチャンネル豪華プレゼント企画、サブチャンの方の登録者が1000人達成したらあるものをプレゼントしようかなと思います。はい、こちらのグローブが、はい、こちらです。あ、光ってる、やばい、ピカピカ。今チャンネル、あのサブチャンのチャンネル登録、サブチャンです。で、そちらのサブチャンが1000人を超えたら、こちらのグローブをプレゼントというふうにさせていただこうかなと思います。はい、で、こちらのグローブもね、まあ、コメントして、サブチャンの方にももちろん、コメントしてもらって、はい、その中でね、コメントしてくれた方からプレゼントさせていただこうかなと思っております。4月からまた新たに消費 TV パワーアップしていきますので、皆さん、引き続きメインもサブも、チャンネル登録、コメント、グッドボタン、よろしくお願いします。お願いします。はい、どうも、ヒロトです。よろしくお願いします。本日は、ラガーズ VSSK グリーターズ戦です。SK グリーターズは、ショーヘイズの、翔一郎さんが所属しているチームです。1回の表ラガーズ先頭は柴田さん、これをレフトにフライを打ち上げて柴田さん初回先頭出塁ならず、続くバッターは斉藤さんです。これは面白い打球です。ショート取ってこれをランニングソー、斉藤さん快速飛ばして内野安打となります。俊足の斉藤さん出塁です。バッターには高橋さんです。斉藤さん走る、これはどうだ、さすがの俊足です。盗塁でチャンスを作ります。ツーボールツーストライクから高橋さんチャンスで打てるのか、果たして打った、これはどうだ、面白い打球、これがライトの前に落ちます。俊足の斉藤さんホームに帰ってきます。タイムリーとなりラガーズ先制となります。ラガーズ幸先のいいスタートとなります。そして4番柳中、これはショートゴロ正面、セカンド投げて悪送球、これでランナーが残ります。そしてテイクワンベースとなって二塁へ進みます。チャンスで5番の翔平さん、ここでランナーを返せるか、果たして初球でした。これがショート正面のゴラ、しっかり取ってこれがアウトとなります。ラガーズ初回幸先よく先制です。マウンドには翔平さんが上がります。意外にもラガーズでは初先発です。そして先発マスクは私ヒロトです。翔平 TV バッテリーでいざ勝負です。まず先頭 SK クリーターズさん打線がいいので先頭を出したくないところ、まず初球ボールになります。そして2球目スライダーがファールです。ワンストライクワンボールとなって3球目です。これはショートとレフトの間に嫌な当たり、これはショート北野のナイスフィールディングです。2番バッターには粘られて、これドコンと当てられた当たりはこれがポテンとセンター前に落ちます。そして迎えるバッターは翔平ズメンバーの翔一郎さんです。ある意味チームメイトの対決となります。まず初球、翔一郎さん思いっきりフリスイング、初球力のあるまっすぐで空振りを取ります。そして次の球です、これもストライクを取っていきます。これで追い込んでからワンボールをツーストライク、外のスライダーで誘い出しますが翔一郎さん手を出さず、そしてツーボールツーストライクから翔平さんが取ってファーストへ。まず1打席目は翔平さんに軍配が上がります。その後連続四球で満塁に、2ボールからこのボールがファール、そして2ボール1ストライクからここでしっかりと翔平さんを間を使ってストレートで詰まらせます。これがファースト高橋さんがしっかりと掴んで満塁のピンチをしのぎます。この回は打撃好調のヒロトからツーボールナッシングからこれがレフト前に落ちます。ヒロトが先頭出塁します。次のバッターは新村さんです。ツーストライクと追い込まれてこのバッティング、芸術的流し打ちでチャンスを拡大。次のバッターは西澤さん、ワンボールからバントの構え、これをキャッチャー翔一郎さん素早く取って三塁へ。翔一郎さんのナイスフィールディングで進塁できず。そして9番キャプテン神田さん出るか、これを上げてしまいインフィードフライになってしまいます。まだまだラガーズのチャンスは続きます。そして10番には北野三振でチャンス生かせず、
チャンスの後はピンチが待っております。2回も翔平さんがマウンドへ上がります。スライダーで空振りを取ります。これナイスボールです。そして次の球、これはファールとなります。そして翔平さん追い込んで、この球バッターも果敢に打っていく。いいファスピッチも、これはファールとなります。これは面白いですね。そして追い込んで空振り三振となります。緩急差もあるのでバッターは打ちにくいと思います。1球目ワンストライク、2球目ファール、これでバッターを追い込みました。そして次の球、鬼スライダーで空振り三振を取ります。2者連続の三振となります。いい流れです。そして次のバッターノーツーから、これもしっかりとストライクを取っていきます。そして2ボール1ストライクから、これもスライダーでしっかりとカウントを作っていきます。バッター有利なカウントからピッチャー有利のカウントへ作るのがすごいです。そしてこの球、インコースへのスライダー、圧巻の3者連続三振です。見事です。3回は打順よく1番の柴田さんからこれを打ち上げてセカンドフライに倒れます。いやー、これ紙一重な気がするんですけど、どうですかね。そして2番斉藤さん、これは内角のボールに手が出ず見逃し三振となります。そして3番高橋さん、ツーアウトから出塁できるか。変化球に手が出てしまい3人で攻撃終了となります。3回のマウンドも翔平さんが上がります。この大きな当たりは右中間を破られ、長打コースに、バッターは三塁へ進む。これが悠々とセーフとなります。ノーアウト三塁のピンチに。そして次のバッターは小技が効く2番です。フルカウントとなって次見ててください。これ勇気がありますよね。このスクイズはすごいなと思いました。これを決められ同点になります。翔一郎さんとの2回目の対決、まず初球ストレート振り遅れてるのかなと思いました翔一郎さん。そして2球目、これも高め、これで2球で追い込みます。ワンボールツーストライクから、これを詰まらして、これショート来たの、あー惜しい。打ち取った打球も飛んだところが悪かった。この打席は翔一郎さんの勝利となります。そして次のバッター、これがエンドランでセカンドセーフ、ファーストはアウトになります。そしてツーアウトとなって次のバッター、ピンチをしのげるか。まず初球スライダーで空振りを取ります。ワンボールワンストライクとなって次の球です。セカンドフラフラと落ちて、これはどうだ、落ちた。セカンド後方に落ちてしまい、翔一郎さんが生還で勝ち越しを許します。続くバッターはサード神田さんのもとへ。神田さんナイスチャージでチェンジになります。3回の裏は逆転されてしまいました。追いつきたいラガーズは4番柳中からバットにちょこんと止めたスイングもラッキーなヒットになります。次のバッターには翔平さんが入ります。スライダーで空振り三振になります。打席にはヒロトが入ります。中が走った、柳中盗塁成功でチャンスになります。気のある盗塁です。そしてこれヒロトが三遊間に打って面白い野球です。これがショートのエラーを誘って同点となります。いや、これラッキーボーイですね。私このまま逆転できるか。打席には新村さん、うまく打つもセンターフライで進塁できず。続くバッターは西澤さん、サードゴロとなってアウトになります。チェンジとなるもこの回同点に。次回後半戦になります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。
ショーヘイ TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人3万人4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。